壁に肩からつま先までつけると片足を上げることは絶対できない。うわー、なるほど。足を上げるには重心を上げる方と逆に傾けないといけないが、これだと傾けられないから絶対にできないのか。うわー、あ、めり込んじゃった。なんでだよ。そっちの方が絶対できないだろ。目を開けたままくしゃみをすることは絶対にできない。これは目を閉じることでくしゃみの圧力から眼球が飛び出すのを防ぐという説があるらしいな。脳みそが頭蓋骨がなんでだよ。そっちの方が絶対できないだろ。どれもこれもまともじゃねえ。